カエルアンコウに関する雑学参戦。現在の標準和名であるカエルアンコウは2007年に日本魚類学会に解消されたもので、それ以前は海底を這うように移動する様子からイザリオウという和名が用いられていた。額から伸びた棒状の突起の先端にエスカと呼ばれる疑似餌を持っていて、これを巧みに動かして小魚などをおびき寄せ捕食する、まるで釣りをするような行動からアングラーフィッシュ、釣りをする魚とも呼ばれている。周囲の環境に合わせて体色を変化させる能力を持っていて、獲物に気づかれないように待ち伏せしたり捕食者から身を隠したりする。また体表に毛のような突起を持つ種類もおり、擬態に役立っている。